Hello いちかです。今インスブルックの旧市街に来ています。もうここではフランス語は通じません。ドイツ語圏です。急に都会に入りました。都市です。ここからこのまま少し歩いていきたいと思います。タクシーももちろんメルセデス、さすがです。次の目的地ザルツブルクへはもうすぐです。チャオ。